実はピッチャーでコーナーに入ってますね。ピッチャーでコーナーに、コーナーに入ってます。どうも、テケトロです。僕、この前ですね、3試合やりまして、ちょっと体力の限界、これはもう肩壊れるんじゃないかと感じましたので、野手ピッチャー育成計画を今進めております。で、この前ちょっと守備猿さんマジでやってみたんですが、まだ厳しいと、ちょっと今回新戦力を呼んでおります。それではどうぞ。こんにちは。こんにちは。特産 TV でネガティブなバッターということで、紹介されましたけど、ちなみに学生時代ピッチャーやったことあります？高校の時に。実はピッチャーでコーナーに入ってます。ピッチャーでコーナーに。コーナーに。ちょっと不安なところもあると思います。はい、私だけだとちょっと心細いかと思うので、はい、今回あっぱれの超精密機械をピッチャー、竹又さん呼んでおります。これ強いですね。ちょっと今アップしておりますので、後ほどですねレクチャーしていただいて、じゃあ早速、はい、行きましょう。はよ、なんで下半身ですね。一回ピッチャーと入りますもんね。こっちに。ここから入って、ここに乗り込んでいくんだけど。はいはい。野手の場合は。どうすか。ああ。体とか、ここは強いから、ドーンって投げれるんだけど。はいはい。ここは作ってないから、変化球がぶれたりとか、力入れた時に、ここでも切れるからぶれる。ああ。今のはどういうレクチャーを？下でせっかく動かしてる力を使えてないの。なるほど。脱ぎちゃってるから、はい、一回ここに乗ってる力を前に持ってた後にここで止まっといてほしい。あ、片足一本で投げ。なるほど。ここに乗っかると地面を押して跳ね返ってきた力で投げて、はい、また取れてるから。ああ、お、今どれかボール戻すまでしろって言ったんだけど厳しい厳しい。タケさんは厳しいですよ。あ、ピッチャーっぽいからのスライダーいっちゃいます。スライダーいきます。あ、ちょっとスライダー面白くないですか？なんかカット、なさそうなんだ。カットっぽい。あ、シンカー教えてもらいたいです。あ、シンカーってどっちかっていうとフォークに近いんだけど、あ、まっすぐの握りから人差し指を固定してる状態で、うん、この指の横の部分でここ引っ掛けてる状態。最後に、はい、引っかくみたいな感じの人差し指のここだけ。あ、そうするとボールをこっち側に抜いたり、あんまり抜こうとするとボールを浮いたりすると基本的にはこのまま真っ直ぐ、はいはい、ただ当然開いてるから力が逃げてくるんで多少沈む。なるほど。お、あ、いいんじゃない。いい、ツーシームの緩い版みたいな。抜けないとシュートっぽくなるのよ、これ。あ、だからそれは探りながらなんだけど。なるほど。そう、感覚の問題だから。おお。ああ、でもなんか良さそうだよ。ちょっと田村さん、はい、田木さんに教えてもらったら、はい、レクチャーを実践でちょっと試してみようと。はい、今だって5分前に今。いやいやいや、大丈夫です。ということで完全装備、ヘルメット被ってます。あとですね、ゾエさんもあのバッテつけてます。じゃあ2人合わせて4打席抑えたら勝ちにしましょう。はい、早速勝負スタートです。ゾエさんからの要望で、俺が先に打つ、4打席もいらない、パパッと俺が打って、早く帰ってクーラーの効いた部屋で涼みたいんだと余裕な様子で打席に入りましたが、その勝負の行方やいかに。ボールか。ワンストライクですかね。入ってる？まあいいよ、ストライク。
わおっしゃー詰まったーナイスボールはいはいはいおーオッケーナイスボールおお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 っとこれはどこだうゾエさん抑えましたねさあ残るはタケさんのみあと2打席を抑え完全勝利できるのかおおどうです強いいきなり強くなったおおナイスボー今のスラーっすよねいい構えするな竹さんもああいいスライダーやったあらおおボールかなおおおおおセカンドか多分竹俣さんだぞじゃあアウトでおおナイスボールお壁当て3打席は順調に抑えていった海星さんですがここでともりさんカーブを入れようとして少し力を抜いて投げてしまいますそれを竹さん見逃さなかったわーヒットだ甘かったかなちょっと高いけど緩んだ分間に合ったんだねなるほどどうでしたトモリさんいや結論から言うとピッチャー難しいどうでしたその10年ぶりぐらいの球を受けてまあいい球は来てました。うん、おお。で武さんあれ今日の成長具合としては、変化球かなんだろうな、はい、ゾーンというかきちっとこの辺に投げれてはいるから、ああ。そこができればあとはまっすぐだ。まっすぐの調整はしやすいんです。はいはいはい。変化球確かにクリアしてるのでかいですよね。変化球ストライク取れないっていうのはピッチャーでも苦しい。そうなんですよね。そっちが先にあるなら、はい。であとはキャッチャーの腕次第から。ゾエさんにかかってます。じゃあ本日はちょっと野手ピッチャー育成計画皆さんご協力ありがとうございましたおさらいですはい8月のプレゼント1つ目はアシックス子供用入門編グラブ柔らかいボール付きですぐキャッチボールができます野球をぜひ子供たちに始めてほしいそして2つ目ワールドクラスアスリートボディーピローを1名様にプレゼント竹虎愛用の最高の野球枕ぜひ皆さんにもご注文を知ってほしい。そして、アディダス徳さんが履いてるのと同じ白金のスパイク 26.5 センチ。こちらもプレゼント。いずれも9月頭発表で、チャンネル登録、コメントで応募完了です。皆さん、どしどし応募してください。